どうも、ショーレです。ペルソナ4全開の図からやっていきたいと思います。ではでは、迷宮へ行こうかな、とりあえず。不思議の国のあなた。まあ、第2層からですね。まあ、ちょっとずつ進めていく感じなんで。まあ、今のところ、まあ、全滅はしてないですけど、まあまあ、危険を回避しながらね、安全にやっていこうと思います。こっちかな。こっちだね。こっちっすな。よし、行きましょう。さっさっさっさ。頑張ろうね。よし、開いた。よし、じゃあこっちから次行きましょうかね。パワースポットかな。オッケー、熱いね。ここパワースポットありか。オッケー。ウミガメの子。お、熱そう。ほうほうほう。おー、できた。まあ、ここはでも行き止まりっぽかったね。ふう、誰行こうかな。フロントかウィークね。うん、行っちゃおうか。ガル、ブフ、これアタックいっとくか。うん、ないな。どこ行こうかな。ナイアーム。ふう、ガル、この魚強いからな。まあいいか、普通に行くけ。行け。ニヤニヤしている。うわ、強い。あー、オッケーオッケー、これありがたい。この魚がマジ強いな。イザナギ、ぜい。あ、てかやばい、クマ死にそうなんやけど。クマ、バレとったクマ、ぜい。お、ナイスナイスナイス。よっしゃ、オッケー、かっこいいね。ごめん、倒せなかった。敵あと2体。さてさて、お次はどうするクマ。お次はこうするクマ。よし、行くぜ。クマ大丈夫か、これ。いけるか。まあ、いけると信じようか。よし、行っちゃいな。オッケー。とりあえず体勢崩そう。くー、崩さん、崩れん。崩れろ。おー、崩れん。うおー、強え。あー、ただこのマハブー飛んできそうで怖いな。ほい、来ちゃったよマハブー。うおー、あ、でもクマ、オッケーオッケー、やばいっすな。感じが辛そう。クマ、感じ痛い、感じ痛い、感じ感じ痛い、感じや、これマジ痛い感じだぞこれ。はあ、お、え、あ、よかった。あぶな。ふっ。あぶねえ、あぶねえ。ふっふ。許さん。この野郎。許さんぞ。このテーブル野郎が。食らいやがれ。あの敵、突属性に弱いよ。野郎、舐めやがって。いけい。いけい。セディション、オッケー。うん、あぶねえ。お、レベルアップ。勝ったらお腹空いてき、ますます強くなっちまいましたよ。タルカジャ、これ確かあれやんな。サンターンで味方敵の攻撃を上昇させる。はあ、援護系か。これはサンターンで最速攻撃できるようになり、そのターン自身の物理攻撃が上昇する。あ、めっちゃええやんこれ。最速攻撃はでかいぞ。お、何これ。お、進化した。あ、再生能力覚えた。自身に付着した、あ、これね、ラクンダ。サンターナで敵ってのは僕らを低下させる。おー、これええやん。ルカニみたいなもんか、言ったら。お、ええの覚えるやん、ルカニとか。絶対使えるやん。よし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 。いいよ。華麗に倒れちゃいそう。華麗に倒れちゃいそう。ですよね。ちょっと傷薬使っとくか。傷薬回復めっちゃするな。もう一回使っとくか、ちょっと。よし。まあ、傷薬はね、結構あるんでね。あ、ここパワースポットだけね。ほいほいほい。ではでは、ちょっとパワースポット置いておきましょうかね。パワースポット。で、ここ囲ってと。オッケー、終わり。まあ、ここは毎回見回る感じでいきたいと思います。おー、また敵来た。敵3体だよ。頑張って。クマ無双、クマ。クマ無双、クマ。これ、こいつ倒せな、なんとかわかんねんな。これ強いからな、こいつ。ブフ使っとくか、普通に。で、ででと。
アギでも使うかな。ちょっとじゃあいっちゃいな。グオッ。あー、オッケーオッケー、ありがとうありがとう。いけいイザナギ、オッケー、もうちょこの花咲くやドン。まあ、とりあえず魔法はどんどん使っていきます。このサブペルソナが SP があるんでね、これ使っといた方がいいんで、効率がいいんで一発でいってくれよ。よしよしよし、オッケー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 。この魚めっちゃ HP 高いな。こいつやばいぐらい強いもんな。この調子でいくぞ。この魚の強さ異常ないと、異常やと思うわマジで。頼むわ、体勢崩れてくれ。あー耐えれへん、強いなこの魚マジで。ほっ、あー避けた、マジでうっ26強えこいつ。あー来てもダブフ、オッケーオッケー、まあまあまあオッケーオッケー。おいで、この花咲くや、この花咲くや、金時同時。おっしゃ、ぐったりした、もらったもらったぜ。まあこれ攻撃者もいけるかな、 G をあかんから。もう普通に一体いけるかこれ。よし、いっちゃいな。 OK、 先手取られる、うわ強っ。とりあえず倒せ、 OKOKOK、 まあまあまあ OKOK、 またこいつブフか、せいハイプイス。よし、もうこれいけますね。ドラ、この1章の敵はめっちゃ弱いんやけどな、2章のやつやっぱ強いな。まだ当分、お、めっちゃくれた。この遊魚強すぎ、当分こいつに手こずりそうな感あるもんな。よし全回復、よし全回復、オッケー、ほいほいほい。下行く、あ、下行ったんかこれ。なんもないっすねこれじゃ。行きます、次行きます。あ、ここ行って確かあれやったんか。じゃあこれ囲っとくか。よし、ほいほいほい。で扉ありますと、オッケー、開けまーす。まだ 20% かマップ、ここめっちゃ広いな。こっち行ってみるか、じゃあちょっと。お、なんやこれ。ん？え？ウサギおるぞ。これ FOE？ ちゃうか。ウサギ、どこかで。ほう。あ、これもしかして、ペルソナ？あ、冒頭の、モデルの冒頭、アリスはウサギを追いかけて、ああ、確かにそんなあって、確かあったな。あ、ウサギ追いかけるんや、これって、多分。ほうほう。でもめっちゃウサギやけど人間っぽいよな、このウサギ。取って食おう。取って食おう、食いたいとこだけど捕まえよう、普通に。よーし。空気か、空気だな。ほう。こいつ捕まえりゃいいやな。あ、敵や。え、こいつ。敵一体、レイちゃんにない敵だよ。スレイブアニマル。なんかやたら強そうやけどこいつ。これ強そうやなこいつ。とりあえずこの両方の毒性いっとこう。これとりあえずここで、あ、ジオを使うか。で、こいつは、ブフ使おう。で、これは、まあ、これ、あ、掴んでは。突属性で攻撃しといて、これは、風行こうか、じゃあ。一応、全属性試します。お、ま、え、マジで強っ。え、こいつ強すぎん。あ、これ強いわ、こいつ。あ、火が弱点や。ペルソナ、ペルソナ、弱点、火か。金時同時、金時同時、弱点火やけど、結構厳しいとこやな。あ、当たってない。とりあえずやな。こいつ強いから。痛い感じ。
まあ、先手でとりあえず回復しといて感じを。でこいつがアギで攻撃やな。もうこれしかないな。私も頑張るね。オッケー、これ体力回復します。あーでも200から死ぬ。あー無理。あー一発でよかった。やばこいつめっちゃ強い。こいつマジか。よし、オッケーオッケーオッケー。てい、こいつ一体やけど強いぞ。そう、ぶちかますしかねえなこれ。よし、まだ HP 結構あるぞこいつ。とりあえず行こう、どんどん行こう。これどんどん行くぜ。ちょっとこれ、あーモラルリープか。これ行ってみるか。ちょっと一回、いや火が弱点なの、普通に行っとこう。でこれがディア唱えたいとこでもう多分死ぬから一緒や。これ体力ぜ、頼む。おっしゃ来たー、ニコロンだ。でこれねぐったりした。来た、ザントマン行くぜ。スイオッケー。あー蹴倒した。こいつめっちゃ強い。こいつなんか落とせ。お、レベルアップレベルアップ。あついあついあつい。お、お、ダブルショット覚えた。敵一体2ダメージ、2回ダメージ、めっちゃ強いやん。当たるかじ覚える。こいつもザントマン熱いな。お、スラッシュアンズ、誰が使ったのこれ。あ、あいつか。クマか、これ。物理。あ、残属性のダメージね。ほうほうほう。これは毎ターン敵全体に中確率で、麻痺効果を与える。え、これめっちゃええやん。あ、これええかも、結構普通に。アイテムなし。くそ、あいつ強かったのにな、せっかく。マジかよ。あんな強いやつで、なしと、ちょっときついな。せめてありしてくれよな。まあ、とりあえず HP 回復しようか、ちょっとじゃあ。アイテム、まあ、まだまだあるな、傷薬は。まあ、傷薬で消えるまで、とりあえず突き進みたいと思います、今回は。逃げるね、やはり。およおよ、ほう。なるほど。オッケーオッケーオッケー、任せろ。ふふふ、捕まえてやるぜ。おい、冷たいぜ。まあ、いきなり襲ってくるとかないよな、さすがに。よし、追い詰めたぞ。行くぞ、せーの。なるほどね。パワフルすぎんだろ。え、通り抜けれる？あ、いけるんや、これ。あ、いけてもだ。あ、通り抜けれるパターンか、これ。よし。じゃあこれ、地図変えとこうっと。あ、最初のとこに戻ってた。あ、なるほど。あれ？あ、オッケーオッケー。これでじゃあ、だいぶ楽になったな、これ。ふぅ。ふぅ。一旦戻ってみてもいいかもしれない。いや、俺は突き進むぜ、今回は。ちょっと今回は無茶してもいけると思う。あの、傷薬あるし、MP もだいぶあるし。あ、なんかおる。パワースポットある。え？ちょっとなんかおるぞ。パワースポット発見！よーし、誰もおらんな。おらんのおらんのおらんな。オッケー！チェック！お、熱そう！お、来い！ゲット！よっしゃ来た！この眠り出ても多分ええやつやこれ。音がええもん完全に。音が良かったら大体ええやつやからな。これ熱いな。よし。よし。オッケー。儲けたぜ。いいね。多分こうかな。で、こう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 。こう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 。おー、敵！よーし、いいね。マジか！レイ、そう。私から離れるな。この魚強いやんって、こいつ。あー、オッケーオッケー。まあまあまあ、まだマシやったわ。先制攻撃っていうほどではなかったな。だからそれ魚を倒して、よし、とりあえず魚を撃破しての、で、オッケー、まあまあもうええやろ、行こう。疾風！グオー！あ、やっぱ攻撃弱いな。攻撃には弱いな。いっちゃいな。ブースト、オッケー。ペルソナ！
あー来た、やっぱニヤニヤ笑ったら毎回来るもんな、これ。そう、こいつ鬱陶しい、このニヤニヤ鬱陶しい。来い、タケミカズチ。オッケー、撃破。よし、こっからもらったぞ。突属性弱いよな、こいつ確か。でもとりあえず MP あれやから、ぶちかましてやるか、ちょっといっぺん。突属性、あ、これや。オッケーオッケーオッケー、行こうぜ。で、とりあえずまあこれはもうこれでいけるやろ。で、こやつは MP まだ結構余っとるから、ディア使っとくか。じゃあ自分使っとこう。じゃあぶちかましてやるぜ。オッケー、強い。おー、ニヤニヤしとけ、ニヤニヤしとけ。よしよしよし、ニヤついとけ、ニヤついとけ。消えろ、オッケー、きた。ザントマン、おー、いいね。待って、この花咲くや。よしよしよし、オッケーオッケー。まあおそらくマハブフが飛んでくるわけやけども、それは関係ないとして、マハブフってほしいけど、まあちょっとこれで HP 回復しよっか、全員の。で、こいつまだ使えるっぽいから、もう一回回復しとこう。ちょっと傷薬節約します。オッケー、オッケー、オッケー。いいね。あー、オッケー。もうもらった。オッケー。これ叩いて使えるの熱いな。待って、この花咲くや。よっしゃ。よーし。これでほとんど HP と MP 減ってないですね。SP か。SP 減ってないですね。おととい来やがるってんだ。おととい来やがり。さあ、バンバン行きましょう。オッケー。とりあえず素材欲しいな、もっと。じゃんじゃん素材集めねばね。集めねば。扉開けーんと。まあ、こんな感じか。行くか。お、パワースポ。え、なんかおるやん。近くに FOE がいるよ。なんかおるぞ。え？へえ、なんかいますよ。はい、どんな動きするやろ。てか。どんな動きするか見たかな。ほうほうほう。あっ、おー、やばい。 FOE がマジチケッス。あ、これ動きだけか、横だけか。見て見て、宝箱があって、横移動しかせえへんけど、結構これ難しない。宝箱取るん、横移動しかせんけど、こっち大丈夫、これいけるんか。ここ行き止まりじゃないよな、これ。あー、来てま、多分大丈夫やろ。よし、いけると踏んだ俺は。来るなよ、来られたらもう無理やぞ。え、来る？あ、来へん来へん来へん。ここまでしか来へんなのこいつ。オッケーオッケーオッケー。危ね。FOE が近い。あいつ今ぶつかりたくはないからな、正直。メリットがなさすぎる、ぶつかる。お！あ、すごい！宝箱だよ！お！地図が謎のものが浮かび上がった。おー、まだ行ったことない場所、反応してるようだ。地図のついた宝箱をゲームコインを使って開けられるようになりました。ん？どういうこと？ゲームコインを180枚使用します？よろしいですか？ゲームコインかける2枚しかないぞ。いや、無理無理無理。いえいえいえ、あかんあかん。ゲームコイン少なすぎるやろ。まあでも普通に全然地図なんか別に勝手に開けていくから、自分で開けていけるから全然いいやけど。よし。うわぁ、ジュギャーン。まだデータにないやつがいるよ。よーし、指示してくれ。私が攻撃を担う。正義の剣。私は回復とか頑張るよ。こわ、正義の剣強そう、こいつ。待って、えぐいな、こいつも。まあ、とりあえず雷でおなじみの。こいつ、どれで行こうかな。睡眠行ってみるか、ちょっとじゃあ。こいつに。まあ、これ、ブフで行こう。まあ、これ、わからんが、突属性行っとこう。これは、シップできます。マカ邪魔。あ、うお、強っ。え、麻痺した。マジか。寝ろ、寝えへんか。この剣めっちゃ強いやん。うわ、強え。これ毒とか関係ないし、攻撃めっちゃ強いんやけど、しかも弱点がないという。かん、あー、氷か。お、麻痺して動かれへん。え、毒強っ。え、マジか。先輩、大丈夫っすか。やばこれ、無理は毒強いぞこれ。ちょっとまずいぞ。毒ってあんな強かったんや、普通に。今知った。はあ、毒強いぞ。どうしようかな、これ。これどうすべしや。
でもこいつ HP 低いやん。行くしかねえな。ダブルショット行くかこれ。あー、ディア持ってないこいつ。まあこれでも氷属性で行くしかないから、とりあえずウィーク狙ってで、とりあえずこいつ回復するしかないな。で、こいつがディア使う。よし、行け。頼む、間に合ってくれよ。倒せ。くー、倒れん。おー、くー、おー、よっしゃ、行け、倒せ、行け、倒せ。当たってる。おー、倒した。危ねー、危ねー。よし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 、でかいでかいでかい、これでかい。よしよし、でかいぞ。オッケー、立て直した。危なかった。竹見勝ち毒強すぎ。あ、治った。今は物理系の技しか使わないからね。もう困ったクマ、困ったクマ。毒がめっちゃ強いんやけど、くそ、使ってやろうじゃないか。行ってやるぜ。おお、あたー、イザナギ、イザナギ倒せ、よっしゃ、あと一発。くー、これ強い。ポイズンカット強すぎ。50ダメージに毒でまだ2、30食らうからな。はい、よし、こいつは良いやろ。あの敵は疾風属性の弱点だよ。10倍返しだ、こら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 、ザク野郎が。よし、まあ、この鳥は全然弱いな、うん、一撃が弱いんでね、まあ、これはいけますね。全員でたかればね。オッケー。 いやー、でも敵強なってきたな、ちょっと。誰にも止めらんねえぜ。ペルソナが強くなったよ。お、何これ、パトラ。パトラとは、あー、状態上回復ね。疾風耐性を上昇させる。あー、風のボスの時に使えそうやな、これも。でもまあ、お、大剣のかけらゲットした。これ使えるっぽいな、めっちゃくちゃ。とりあえず回復しよう。一旦帰ってもええかもな。傷薬減ってきたしな。もうちょっと行くか、でも。もうちょっと頑張るか、じゃあちょっと。あ、でも時間的にあれやな。一旦帰りたい時間やな。あとで宝箱で、これ、扉だけちょっと変えときます。変えといて、あとはまあもう、OK なんで。よし !OK! じゃあかなりマップ進んで、まあショートカットも見つかったんで、一回じゃ帰りましょうかね。まあ、帰ってちょっと装備をちょっとね、変えたいと思います。まあ、これ装備変わるだけでだいぶ変わるんでね、一発一発がやっぱ重くならないことにはきついんで、手作り工房行ってきます。あとちょっと防具欲しいな。強い防具。多分あるんちゃう今やったら。おー、やっぱ眠りネズミめっちゃいい。おう。お、騎士道ブレード。お、武器ゲットした、ほとんど。来たよ。これは来たよ。まず武器からでしょうね。絶対ね。お、来た。あー、7か。まあ、7上がるだけで十分かな。まあ、これは絶対いるやろ。あの大剣のやつか。まあ、あいつ落としそうやったもんな。よし。売りまーす。もちろんでーす。これで、お、ないわ。ないな。くそ。え、これめっちゃ強いや、なんか。来た。6上がるな。まあまあ、6でもええか。よし。まあこの6がでかいっすからね。まあ、装備変えれるやつは変えときます。で、防具。防具ニュー。おお、来た、防具。あ、遊魚防具。そういえば変えれとったな、そういえば。これ、10上がるんでかいやろ、これ。これいるわ、絶対、10は。うろうろうろ。あ、でも金がね、やばい。これいるわ。ちょっと金貯めないといけないですね。あー、欲しい。熊も欲しい。この近接全員欲しい、全員。くそ。前衛は絶対いるもんな。アイテムは、まあ、カエレールは、なんかある、あと2個か。まあ、とりあえずだいぶ、まあ、傷口でも8個持つな。お、復活アイテムゲットした。まあ、これもいらんな。あと、アクセサリーもちょっとあれかな、欲しいとこあるけど。なにこれ。あ、これ絶対いるやん。HP 20% アップ。命中率が上がる。まあ、これは、光栄ですかね。前衛はとりあえずもう HP 20% 上げといた方がいいと思うんで、20% 上がるやつつけときたいですね。
ほうほうほう。よし、オッケー。ちょっと金が足りんな。まあ、ちょっと803で残しとくも一緒やから、とりあえず傷薬買っとくか。よーし、買っとこう。これでとりあえずね、乗り込みます、もう一度男女。部屋を出まーす。それではまた。はい、とりあえず、ちょっと20分過ぎたんですけど、もう、今、切りのいいとこなんで、終わりたいと思います。次は多分、まあ、あの続きですね。まあ、もうちょっと金貯めて、クマにちょっと防具買ってやりたいんで、あれ買って、本格的に進めていこうかなと。今 38% なんで、地図が。多分次 60%、70% ぐらいまで進めれたらいいかなというふうに思ってます。というわけで今回の動画は一旦終わりたいと思います。ありがとうございました。